はい、こんにちは、川辺です。いつも動画をご覧くださりありがとうございます。こちらは三重県の海釣り紹介チャンネルなのですが、今は独自の緊急警戒宣言が延長しており、全く釣りに行けてませんし、堤防への立ち入り規制の漁港も多いので、港の取材にも出かけれません。5月末まで堤防釣りの紹介も自粛中です。ということで、特別編として5月15日に大樹町を流れる大内山川で鮎の友釣りが解禁になったので、その様子をお届けしたいと思います。冒頭で発表したように、超川大変よく釣れました。おとり鮎別で56匹と大量でした。鮎釣りの基準でいくと、20匹がまあまあの超過ライン、30匹で高超過、40匹以上で大量ですね。一部100匹を狙える川もあるんですが、それは川を埋め尽くすほど天然の鮎が遡上している川。代わりに魚が多すぎて餌が足りず、成長がそんなに良くなく、サイズがそこまで大きくなかったりします。そんな大爆釣が難しい鮎釣りの中で特別な日が解禁日です。春先に放流された鮎や海から遡上してきた鮎が縄張りを持ってのびのびと成長し、鳥以外の敵に追い回されることなく、平和に自然に川に馴染んだ5月、6月、いよいよ友釣りがスタートするわけです。石で縄張りを持っていたり、釣り人に追い回されることを知らない警戒心の薄い鮎におとりを近づけていくんで、反応は抜群。いい場所に入れば入れ食いならぬ入れがかりが期待できるわけです。もちろん川の流域でまんべんなく釣れればいいのですが、やはり放流鮎は養殖場で密に育てられているので、どうしても群れになりやすい性質があり、釣れる場所と釣れない場所が出てきてしまいます。ちなみに天然遡上は6月頭の解禁時点ではまだまだ小さい魚が多く、いいサイズに成長してくるのが7月からなので、6月の解禁には間に合わず、友釣りで人気の河川ではまず大量の養殖魚の放流を行います。そして6月7月に放流魚が釣り切られ、少なくなってきたところに遡上魚が大きくなって、9月中頃まで鮎釣りを楽しめるっていうのが鮎釣りのシーズンパターン。6月から9月までと夏の短い季節に足しげく川に通うのが鮎釣り師なんです。さらに今回の超過の補足ですが、解禁日にたくさん鮎が釣れるっていうと、よく言われるのが放流鮎の群れの塊の通称玉におとりを潜り込ませて、針が群れの魚のどこかに引っかかるのを待つ玉釣りっていうのなんですが、今回私が釣ったのは群れ鮎は群れ鮎なんですが、流れの中に入って赤をはんでいる群れを見つけれました。この魚たちは競うように赤をはみ、追い気もあるようで、おとり鮎にすぐ反応するため、勝負も早く一つのポイントで入れがかりを楽しむことができました。それではそんな鮎の入れがかりをご覧ください。